皆さんこんにちは、ルリコです。本日はこちら川崎の Z1R 試乗してみたいと思います。はい、というわけで皆さんこちらの名車はご存知でしょうか。こちらはですね、とても歴史あるバイクで、今日は特別にとあるオーナーさんにお借りして試乗をさせていただきたいと思います。もちろんご存知の方も多いかと思うんですけど、私もまだそんなに詳しくなくてですね、浅はかな知識でちょっとこちらをご紹介させていただくと、Z1R っていうのは川崎が1970年代後半に発売されたバイクで、こちらの Z1R が発売される前、Z1 っていう有名なバイクが爆発的にヒットしたので、そちらの、バリエーションを増やすっていう目的で、当時欧米で大人気だったカフェレーサースタイルを取り入れたのがこの Z1R の始まりだそうです。こちらの車両は純正の状態からいろいろカスタムされている状態なので、調べた純正の数値とかよりは全然変わっているものかとは思うんですけど、あくまで純正として言うと排気量が 1015cc、 空冷フォースト DOHC2 バルブ並列4気筒で、純正だと246キロだそうです。でこの Z1R っていうものは Z1、Z2、Z3 と型が3種類あるそうなんですが、今回お借りするのはこちらは初期の Z1 型です。でその他はいろいろはちょっとこの後オーナーさんに聞いてみたいと思います。はい、というわけで今回こちらの Z1R をお借りしますのんきさんです。どうも、のんきです。はい、のんきさん Z1R のいろいろカスタムをされていると思いますので、まずこれみんな大好きカーボンです。はい。あ、これがあ、もうこれが、うん、あ、そうなんだ。はい、前としてあるけどね。でフロントフォークも純正は36パイ、だけどこれ38パイで、このステムも全部書いてあります。太くなるんで、でスタビライザーもつけて、でマグタン、マグタンは軽い、超軽い、もう小指で持てるぐらいの。でローターも変えてあって、キャリパーもこのロッキードに書いてあります。メーターやっぱりほら、乗ってて一番目に入るのはこの辺なんで、ここはちょっとこだわって、バイク屋さん泣かせな、これつけてでつけてもらったメーター。こういうのがこれも全部そう。こっちも違うんだ。そう。かっこいい。すごい。なんでピコピコしてた。すごい。なんかあれ飛行機みたい。乗ったことないけど飛行機みたい。これスイッチ類も ZX10 タイプに書いてあります。マスターシリンダーもブレンボに書いてあります。でエンジンでいうとクランクを新出しして、点火もダイナ2000っていうのが入ってます。で排気量も1200まで上がってて、でカムも吉村のステージ2が入ってる。吉村のステージ2に伴ってキャブレターも吉村の FCR。 これはキャブレター。もう見ないよ。すごい。機械でも機械式だから、電子専用じゃないんで、ワイヤーで引っ張ってガソリンと空気を程よい混合機にしてエンジンに送り出す。ちょっとやってみたい。本当だ、動いたね。すごい。でここに本当はキックスターターのキックのアームがこのシートの下につけられるようになって、外してキック入れてキックもかけられるようなになってるのが Z1R の特徴。だからその取り外し式のキックスタートだけど、バックステップ入っちゃったんでキック降りないから、中のあれを取ってフラットな蓋をしてやる。でそれだけでもうすごいなんか鉄の塊で重いのね。でこれにすることによってそこも軽くなる。だとにかく軽くステンレスのモナカ感。なんかこれすごい、なんかすごい溶接ね。そう溶接のこのまんまっていうか、純正というか元になってるのは森脇のモナカ感っていうのが、モナカっていうやつなんだけど、これはステンレスで違うメーカーが作ったマフラーで、このリアタイヤをね、この太いのが入れたくて、太いのを入れるとこのフレームがあるんだけど、そのフレームも切ってスインガーも入れて、すごいカスタムしてあるのよ。フレームも切って
ってで18インチだとこれが精一杯だと思う。で後ろもロッキードンだって。でこれローターはこれ純正ノーマル。あ、これはノーマル。そうそうそう。でこれが本当は3枚ついてる。で穴開きになったのが川崎車ではこれが初。あ、なんかそれも、なんか予習で出てた。そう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 。で外装でいうとこのカウルが下がってんのと純正だとこの高さになっちゃうとそれを、下げてやるのと、これがロングテールになってるのね。純正ってこのぐらいだよ、長さが。だけどなんかつうか間違って注文してるこだわりではなくてでこれもだから FRP の軽いやつで、これも軽いやつになってる。でこれ FRP でこれも FRP だ。とにかく軽く軽くで、これがね、あ、そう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 これなくしちゃうの、飛んでっちゃう、なくでこれも FRP にして、これ本当は鉄なの。重いよ。でもこれ FRP だから。でこれが第7戦天下でいく。でこんなね、すんごい収納あんのこれ。ほら。なんか今じゃない。収納がたっぷり。ダブ8のミラーだそうです。こちらは K が一緒だし、大きさも一緒なの。中の鏡の部分こっちも全部。じゃあいいとこしかない。このさ、ここ丸見えなんだね。書いてあるから。へえ。純正はもうここがもっとカバーがある。フルカバーになってる。油圧クラッチに変えてるんで。確かにこういうのってめっちゃ重いイメージだけど、軽い。はやぶさより軽いよ軽い。なんかこの後ろがチュンってなってるのは日本刀をイメージしてるっていう、すごいね。 S 社の、S 社の、刀よりも先に日本刀をイメージして、でこの色もそのなんだっけな、スターダストシルバー。そうだそうだ、スターダストシルバーこの色はとてもいい色が綺麗。ないよね今こんな。なんかマッチョだわ。スリムだけどマッチョだわ。そうなんですね、車体は結構スリムっぽいんだけどね、スリムなんだけどエンジンだけっていうか、エンジンは中身を見るとゴリゴリマッチョ。一番のお気に入りポイントはなんだろう。全体か乗り味か。乗れるかな。シート高とかないの、数値が、情報がないの。このまんまの高さここで高なんか見た感じはちょっと優しめかもって。でもここがね、幅があるから。じゃあまた上がっていいですか。また上がります。お邪魔します。すごい角張ってるすごい角張ってる。今までで一番角張ってるかもこんなに角を感じることないかもしれない。起こしていいですか。軽い。軽い。足はつく。でもめっちゃここ角当たるこれ角当たりすぎて痛くないですか。まあ確かにこうなってれば気にならないか。ついたし思ったより軽かったです。ポジション結構バックステップだ急車乗っとる。どうですかこんなに角を感じるんだね。でもやっぱ Z1R っていうとこのカクしてるのがかっこいいんですよね、きっと。いわゆる角 Z。へえ。でもタンクとか13リッターでしたっけ。 D3 ぐらいになって20になったって聞きましたけど、ドイツ仕様とか、そのヨーロッパ仕様だとでかくなったりする。大きくなっちゃうんだ。13振り切ってていいですね。このそれそういうところがね、いちいちこだわってんだよね。なんかここもこんなのないです。丸くないから。
四角。首が弱いって言われてるのね、Z って。おー。で首が弱いって言われてるんで、ほらハイスペックなタイヤでちょっと車体が持たないんで、あっちこっちに補強が入ってる。へえ。あって、これもダイヤモンドパウダー塗装。地球上で一番強いとされてる塗装に塗り替える。塗装で補強するんだ。エンジンかけていいですか？はい、まずコックを開く。コックを開いて、キーを回して、すごい。はい、行きます。うわすごい。すごい音だ。すごい音だ。今までで一番音がすごいわ。あ、でも車検取ってるからね。ああ、よかった。車検取ってる。車検は通ってます。あ、そう、なんかこのナンバーもいいよね。昔はこの頭文字一つだけだったんだよね。もうこれは変えたくないよね。かっこいい、この一文字。じゃあ神奈川だったら神ってこと？神です、神。神。はい、というわけで実際に試乗させていただきたいと思います。ちょっとまず怖いんで、駐車場で一回ちょっと練習させてください。恐ろしいよ。コックを開けて、またがるね。お邪魔します。キーをオンにして、すごい。めっちゃバックステップだ。できまーす。おー、すごい、めっちゃ足上。すごいいい音。うわー、曲がりづらい。なんかすごい曲がりづらい。なんかすごいフロントが重い。なんだろう。よし。あ、来い。あ、よし。とりあえず乗れることが分かった。曲がるのがなんか重い。前が重い。曲がりづらい。慣れかな。あー、そっか。今全然10キロぐらいしか出てなかったから、じゃあいけるかな。そっちだよね。お互いバイクを乗り換えて試乗していきます。よし、行きます。すごい。あー、これは確かに足がミョーンって開いて乗っちゃうわな。よし、曲がれ。オッケー。うわ、気持ちいい。今まで自分いろんなバイク乗たしていただいてきたけど、一番ドキドキする。やっぱね、人の愛車ってね、運転するの怖いよ。だからあんまり人のバイク乗らないようにしているんですけれども、これは乗ってみたかった。なんかいい音だし、ガソリンが燃えるいい匂いがするんだよ。まだちょっとカーブが怖いです。今3速50キロ、2500回転ぐらいで走ってます。あー、ほんとだ。3000回転近くになってくると
なんかエンジンが開けてくる感じがするよ。楽しい。私いつもバイク乗るとき音楽を聴きながら走っているんですけど、エンジンの音半分音楽半分ぐらいの感じで走ってるんですけど、なんかこの Z1R 乗ってると音楽いらないね。もうずっとこのエンジンの音聞いてたい。この年代のバイクに乗っている方々がエンジンの音を聞いて走ってたいんだっていう意味がすごく分かった。3000回転になると振動が手が振動きますね。でもこれもまたバイク本来の味わいなんでしょうか。足のつま先から指先までエンジンの振動が伝わってきます。ブレーキめっちゃ効くなよしよし、来い。びっくり。足つきはね、多分シート高で言うとはやぶさより全然シート高低いと思うんですけど、ただやっぱこの角張ってるシートがね持ってくね。シート幅広の極みいい音ニーグリップしても全部角が刺さってくるんよだからこうなるんよきっと。なんかあれや、旧社会の長靴みたいなの履いて走りたいわ。長靴じゃないか、革のロングブーツ履いてくればよかったか。今日のファッションのテーマは絶対に黒だなと思って、そして革ジャンにしすぎるにはちょっと暑い季節だから、この半分のねマックスフリッツのジャケットにしてみたんですけど、ちょっとヘルメットだけ忘れてたわグラムスターにしてくればよかった。このさコックピットのさ景色がたまらんのよ。純正とはね大きく変わってる部分だとは思うんですけど、これはねオーナーさんのこだわりを感じるよね。これはテンションが上がりますついついアクセルを煽りたくなる。すごいね。はやぶさのマフラーの音もなかなかいい音がするはずなんですけど、全く聞こえないの、音がもうチリチリ言ってるのは何なんだ。低回転だとちょっとグズグズする時があるかもしれないって言ってたんだけど、グズグズがわからない何をもってグズグズなんだろうか。なんか回転数が上がれば上がるほどマフラーから聞こえてくる音っていうのが、音の感覚っていうのがどんどん一本の線になって聞こえてくる感じがすごく気持ちいい。パパパパパパパがパタンパパーになっていく感じ、わかるかなうわ見て、ここのメーターちょっと暗くなったらもっとかっこよくなった。すごいここの道。これ全部杉のとこかな。わあ気持ちいい、かっこいい。誰か私を撮って、あえてスマホホルダーとかもきっとつけてないんだよね。いきなり現代風なものが入っちゃうと味わいがねまた変わってきちゃうから。どうやらこの Z1R は3000回転以上こうアクセルを回した時にピルピルって音がするらしくって、それを体感してくださいということなんですがちょっと勇気がないです。果たしてそのピルピル音は聞こえるのでしょうか。聞こえたこれか。この吉村のあそこがこう開く音なんですかね。なんかこう違うかな、今ので合ってたのかななんかいろんな音が聞こえてくるので、
その音なのか不安になるんですけど、トンネルだ。トンネル入ったらライトをつけてってことなんで、スイッチボッピッ。赤くなりました。ちょっと待って、トンネルだから回したい。飛んじゃいますすげえ、トンネル楽しいね。うわすごいところだここ。ちなみに今栃木県におりまして、栃木県の鹿沼っていうところかな。トンネル来たー。はい、トン。ちょっとシフトダウンしちゃったりしてなんかそんなに回してないのにこんなにいい音すんだよ。楽しい。ここの試乗コース最高だね。ある程度回すと、今で言うとこうスーパーチャージャーみたいなシュピーンって音がするらしいんですが、ちょっと私が聞こえてるものが合ってるのかがわからないすげえ、これこんな素敵な音ですがちゃんと車検対応なんでね、安心してください。それにしてもこのステップはバックステップがすごくバックステップなので、なんかこの足の曲がり具合は正座しながら乗ってるみたいなんですけどすごいな。これもこだわりなんでしょうか。いや楽しいね。こんなにもいろんな音を楽しませてくれる Z1R さん。いや本当にこんな貴重な経験ないし、こんなにも貴重な大切な愛車をね乗らせていただいて、本当にのんきさんありがとうございます。もう私は満足です満足だ。早いWhy when you're away do I miss you? Is it just because I can't kiss you? Is it dishes in the sink or the lack of a wink? Or just because I love my life with you?